草地。牧草地。牛在草地上吃草。牛は牧草地で草を食べています。谷仓。納屋。農民在谷仓里存放干草。農夫は納屋に干し草を保存しています。農舍。農家。農舍四周都是田地。農家は畑に囲まれています。拖拉機。トラクター。農民用拖拉機犁田。農夫はトラクターで畑を耕します。干草堆。干し草の山。農民把干草堆積成干草堆以備冬季使用。冬のために干し草を山積みにします。果園。果樹園。果園里满是苹果树。果樹園はリンゴの木でいっぱいです。牧場。牧場。馬在牧場上自由的漫遊。馬は牧場で自由に歩き回っています。稻草人。カカシ。稻草人把鸟吓走，使其远离作物。カカシは鳥を作物から遠ざけます。池塘。池。孩子们喜欢在池塘里游泳。子供たちは池で泳ぐのが大好きです。篱笆。フェンス。木篱笆标记了财产的边界。木製のフェンスは財産の境界を示しています。庄稼。作物。这个地区常见的庄稼有玉米和小麦。この地域の一般的な作物はトウモロコシと小麦です。日出。日の出。乡村的日出景色令人叹为观止。田舎の日の出は息を呑むようです。井。井戸。井为农场提供淡水。井戸は農場に新鮮な水を供給しています。野花。野花。路边开满了野花。道端に野鏡が咲いています。梨。好き。梨翻土壤以便播种。好きは植え付けのための土を返します。
桶仓。再度。桶仓里储存了冬季的谷物。再度には冬のための穀物が保存されています。原意。園芸。乡村里的人们喜欢园艺。田舎では園芸が人気の趣味です。家畜。家畜。家畜包括牛羊和鸡。家畜には牛、羊、鶏が含まれます。马厩。馬小屋。麻叶里留在马厩里。馬は夜、馬小屋に入れられます。乡村的。田舎風。小屋有乡村的魅力。キャビンには田舎風の魅力があります。徒步旅行。ハイキング。家庭经常在树林中徒步旅行。家族はよく森をハイキングします。日落。日没。日落使天空呈现出鲜艳的颜色。日没は空に鮮やかな色を描きます。收获。収穫。是时候收获成熟的蔬菜。熟した野菜を収穫する時期です。蜂巢。蜂の巣。蜜蜂围绕蜂巢嗡嗡叫。蜜蜂が蜂の巣の周りでブンブン飛んでいます。小溪。小川。清澈的小溪流经乡村。透明な小川が田舎を流れています。